103号室です。テラス付きのお部屋です。まずはこちらからバスルーム。このバスタオルがいいですね。帝国ホテルオリジナルのバスタオルです。お風呂はシャワーカーテンではなく扉のタイプのもの。洗面化粧台、タオルと、あとシャンプー、コンディショナー、ボディーソープ、すべて三木本のもの。アメニティもいろいろありますが、これがすごいんですよ。1個開けちゃおうかな。これ立派なものなのでしっかりしてます。それと歯ブラシとひげ剃り、カミソリ、シャワーキャップなどですね。そして化粧品も女性用は三木本、男性用はラゴラ、こういうミニボトルのセットがあります。男性用もこちらとハンドタオルもありますね。お水は美味しいお水がここから出るので、こちらでもお水を飲んでくださいというおすすめです。そしてバスローブ、こちらも帝国ホテルオリジナルのもの。パジャマですね。本当のパジャマ。それと室内用のスリッパ、普通のよりちょっと厚手のものです。あとは空っぽランドリーバッグがありますね。そしてお部屋、ちょっとやはりクラシックホテルですから、クラシックな感じの室内ですね。枕元にお休み前のリラックス、ナイトチョコレートあります。冷蔵庫、こっちでした。冷蔵庫は空っぽですね。こちらにお茶、ほうじ茶、玄米茶とティーバッグと普通の紅茶のバッグとコーヒーあります。このお部屋はテラス付きなんですけど、今回やっとギリギリに取れたので、ちょっとお部屋があれ、こっちから出る、こっちからでした。よいしょ。ギリギリだったので、ちょっとテラス付きですけど1階のちょっと奥まった方なので、穂高の方がちょっと身を乗り出してみるところですね。焼岳側なんですけど、今日は焼岳が雲がかかって全体的には見えないですね。
ソファーのこのカバーがかわいい、クッションのカバーが。これがちょっと気になってるんですけど、ギフトだと思うんですが、開けてみます。あ、絵皿ですね。お菓子かと思ったら違ってました。あ、2024年の、すごい。今までこんなの置いてあったことないのに。いいですね。思い出になりますね。年も入ってるから。2024年。お花もかわいい。今日のお部屋はこんな感じです。せーの。はい。無事に点火を成功いたしましたので、この後ですね、香りにも少し注目してご覧いただければと思います。以上でマスターピース点火式の終了とさせていただきます。どうもありがとうございました。ありがとうございました。